かなりの大差になると思う。試合経過をお知らせいたします。第4マット20キロ目を抜けた試合は、試合番号64番赤コーナー伊藤高校福村東太選手の判定勝ちでした。ただいまより第4マット個人対抗戦2回戦120キロ目を抜け、試合番号65番赤コーナー浜田工業高校重富弘樹選手対青コーナー秋田商業高校安田拓人選手の試合を行います。Thank you.
4キロ級の試合は試合番号77番青コーナー